さて今回はね、サイコロラバーノンソルトスモラバーやっていきたいと思います。重さは相変わらず 1.5 で使用するラバージグなんですけども、レイドのエグ玉タイプレベル 3.5 を使用しています。で、刺し方は至ってシンプルに普通に刺した感じで使ってみたんですけども、これね、吊るしの釣り問題なく使えますね。で、普通のスモラバでもアクションしてみましたが全然問題ないです。ただ個人的に思ったのはちょっとブサイクかっこ悪いような感じもするんだけども、まあまあこれはこれで魅力かなと思いますので、是非試してみてください。ではまたね。